学校から学ぶことなんてない。俺がこれから言うことをよく聞けよ。まず楽しむことさ、人生は学校飛び出せ。怖がるな、学校蹴っ飛ばせ。さあ踊ろう、みんな一緒、それが人生だ。踊れば心は明るく晴れ晴れと、脳みそ溜め込んで嬉しがるのはバカ。人生踊り明かそうよ、何にも考えず気楽に過ごそうよ、無責任しみ。踊れば飛び散るさ、何にも考えず脳みそ捨てさて、楽しく踊ろうよ、そいつが街で一番おしゃれな場所は？スターダストダンスホールよ。オーケー、決まりだ。朝が来るまで踊ろう、楽しみ抜こう。さあ決まった、ダンスホールへみんなで行こう。俺たちは星くず、くずだけど僕と踊ってよ。君のこと待ってるよ、一晩中でも。親切なのね。でももっと私が喜ぶことってなんだと思う？ああ彼女かわいそう、いつもただ寂しげに見ているだけ。みんなをかわいそうな彼女誘うとも欲しい。じゃあ僕が誘ってあげる。まあビッグ、本当優しいのね。君のためなら何だってするよ。さてと、じゃあ8時頃迎えに行こうか。素敵。私たち二人気が合いそうだね。あなた僕と仲良くしよう、手を取り合い踊ろう。エルファバ、私もダンスホールに行くの。楽しいのよ、私の気持ちは。デートだわ、素敵な彼とさんにお礼言いたい。二人はお似合い、私と僕仲良くしたいの。手を取り合い長く、お願いエルファバ。そうね、グリンダー
あのね、ネッサとあなたのこと話してたんだけど。私もあなたのこと話してたの。今夜のパーティーにどう？あなたにね、似合うの黒は流行りよ。私からの贈り物受けてさ、みんな褒めるきっと仲良しの印。あのねさ、話があるんだ。実はね、今夜君のことを誘ったわけは。私わかってるわ。本当？哀れみからね、それでもいいわ。嬉しいの。違う、違うんだ。だから